皆さんこんにちは、きよです。今回の動画はすごく久しぶりに行ってきた京都旅行の様子を動画と写真とともにナレーション形式でお届けしたいと思います。それでは動画スタートです。改めましてこんにちは、きよです。今回はすごく久しぶりにきよずラジオの形式でこのようにナレーション形式で京都旅行の様子をお届けしていきたいと思います。京都旅行は本当に久しぶりで、そうですね、コロナの時期より前に行ったきりですから、本当に5、6年ぶりぐらいに行くことができました。もともとコロナになってしまう前に近々行こうかっていうふうに母と話していて、で計画まで立てていたんですけど、でもその後にああいうことがあって行けずじまいでいた旅行をついに今回行ってきたという形になります。でも良かったなと思うのは、その頃にもし行っていたら私は YouTube を始めていませんでしたし、こういうふうに皆さんにお届けするということもできなかったので、これも何かの縁かなという形で今回行けてとても良かったと思います。はい、ということで今回はこのようにナレーション形式、ラジオ形式で行っていくので、ぜひぜひ何かの作業の合間にでも聞いていただけたら嬉しいなと思います。さて今回の京都旅行ですが、動画にもあるように新幹線で行ってきました。ずらし旅という制度を使って行ってきたんですけど、噂によるとこのずらし旅という制度3月末ぐらいで終了ということを聞いたんですけど、これ本当なんですかね。もっとずっと長くやってくれたら嬉しいなと思っています。はい、でそういう風にずらし旅で行ったのでクーポンがついていたりとかするお得なチケットだったんですけど、新幹線でささっと京都行けるのですごく便利でした。名古屋から京都までってだいたい30分ぐらいで行けてしまうので、本当に新幹線の値段のことを考えなければ本当に身近な距離感にある県かなと思います。はい。で、私は新幹線で行くということで、今回は電子書籍を持って行きました。その時持って行った本がこちらになります。で、こちらの本をですね、持って行って、よし、今回の京都旅行ではこれを読み切るぞっていう気持ちで、いたんですけれども、動画をね、こうやって撮っているこの数分間はしっかり読書できたんですけど、その後寝落ちしまして行きはほとんど読めず、で帰りの新幹線は帰りでもう疲れていたりとかしてほとんど読めずみたいな感じで一冊読み切ることはできませんでした。はい。でもこの最初の方を読み進めてみた結果、この本は結構ショートでまずスタートする本だったので、すごく読みやすい内容だと思います。ぜひ気になる方がいらっしゃったらチェックしてみてください。皆さんは旅行の時の読書どうしていらっしゃいますか？私みたいに電子書籍を持っていくという方もいれば、もう重いけれど本を持っていくよっていう方もいらっしゃると思います。ぜひぜひ皆さんの傾向というかタイプもコメント欄にて教えていただけたら嬉しいなと思います。こうして読書を楽しんだり、外の景色を見たりで寝てしまったりしている間にあっという間に京都へは着いてしまいました。ということでここからは京都散策スタートしていきたいと思います。まずはじめはこちらへやってきました。ここどこかわかりますか？後でわかると思います。今回8時ぐらいの新幹線に乗ったので8時半過ぎには着いてしまいまして、他の本屋さんとかはねまだやっていないような時間だったので、先にこちらへやってまいりました。二条城になります。案外初めて来たかもしれないなっていうぐらい記憶にない場所で、もしかしたら修学旅行とかで昔小学生の頃に来ていたかもしれないんですけど、家族ではないかなという形でした。こんな感じでもう入るところからねすごく豪華な門が立っていました。入っていってまず目に飛び込んでくるのはこちらの大きな門になります。確か唐門ってお店の方はおっしゃっていたかなと思います。結構これも国宝級な感じみたいで、何か指定されていたものだったと思います。すごいあんまり歴史について私は詳しくないので詳しいことはねお伝えできないんですけど、気になるよっていう方はぜひチェックしてみてください。はい、写真もねいっぱい撮ってきました。
今回写真は結構な枚数を撮ってきたんですけど、動画はちょっと少なめかなと思うので、写真を背景にナレーションをするという形になっているパートも多いと思いますが、ぜひぜひ楽しんでいただけたら嬉しいです。そして門をくぐると見えてくるのが二条城になっています。お城の中は写真撮影ができないということだったので、この外見だけになるんですけれども、ぜひ皆さんは実際に足を運んで中のきらびやかな雰囲気楽しんでみてください。本当に豪華ですし、すごく広いなと思いました。この前名古屋城の方を訪れたんですけど、その時の感覚が残っているので、もうそれと比べると本当に広い城なんだなっていうことを実感しました。昔の人たちこの中で生活していてよく迷わないなみたいな感じで思うぐらいのもう大きさでしたね。城を見た後は広大な庭を見学してきました。すごくここも広くて良かったです。もう咲いている種類の桜もありまして、このように綺麗にもう色づいていました。今回行ったのが3月の12日ということで、まだまだ桜は咲いていなかったんですけれども、そのおかげでというのか、結構観光客も少なくってですね、平日だったっていうのもあるんですが、すごく見やすくて良かったです。この二条城だけに限らず、今回の京都旅全体を通して本当に見やすい雰囲気で回ることができたので、この時期行くの穴場だなっていうことを今回思いました。で、敷地の中にお土産屋さんがありまして、こちらでもいくつか私は購入させていただきました。今回の動画では Vlog パートということで、お土産品の紹介はしないでおく予定なんですけれども、次回の動画で今回の京都旅で買ってきたお土産品とか本とかは全てご紹介していきたいと思いますので、また次回の動画をお楽しみにお待ちください。二条城を後にして向かったのはこちらのカフェです。こちら二条城の道を挟んだ真向かいぐらいにあるカフェで、すごく綺麗な可愛らしい雰囲気のカフェで良かったです。こちらは結構朝早くから営業してくださっていたので、この早い時間でもカフェタイムを楽しむことができました。ドリンクとベビーカステラを売っているお店みたいです。はい、頼んでいたドリンクがやってきました。ここに店の名前が書いてあるんですけど、備前茶寮というお店で今回はカフェタイムを楽しみました。飲んだドリンクがこちら、私は右のカフェラテ、母が左の抹茶ラテの方を注文しました。母が頼んだこの抹茶ラテなんですけど、もう本当にその場で抹茶を立ててくれて、シャカシャカシャカっと立ててくれて、それを入れるっていう本格的な感じで、さすが京都だなっていうことを思いました。一口母からもらったりしたんですけど、結構苦味の効いた甘み抜きを頼んでいたのでそうだったと思うんですけど、結構苦味が効いていました。甘みありも選べるみたいなので、そこはお好みに応じて注文してみてください。そういえば先ほどこちらは結構朝早くから開店しているっていうお話をさせていただいたんですが、そうは言っても10時ぐらいなので、言うてそんなに早くないかもっていうことを今思いました。なんか京都のいろいろカフェとかを調べていたら、結構皆さん11時とかスタートのお店が多くって、その中では割とこちらのお店は10時からということで早く営業してくれているというお店情報です。はい。ということで、こちらでしっかり朝のカフェタイムを楽しんで次の場所へ行きたいと思います。続きましてやってきたのがこちらの神社、三金神社という神社になります。こちらお金の神様ですごく有名だそうで、私が行った時は全然並んでいなくってすごく見やすかったんですけど、本当にこの外まで参拝者で並ぶぐらい有名みたいです。何で有名かというと、ここで買った袋に宝くじとかそういうものを入れてお願いすると本当に当たったとか、そういう風で有名みたいです。ぜひそういうのにね、興味があるという方は行ってみてください。二条城から歩いて行ける距離ですので行きやすいかと思います。そしてようやく今回の本屋巡り旅の1店舗目に行ってきました。こちらすごくもう外見がねおしゃれすぎてすごいなと思った書店さんなんですけど、それがこちらです。
大垣書店になります。はい、こちらは私初めて行った書店になるんですけど、御書印があるということで行ってきました。で、本も買ったり、他のグッズも買ったりしましたので、またそちらは次回の動画でご紹介させていただきます。はい。あれ、京都旅行だったよねって思われた方いらっしゃるかなと思うんですけど、大垣書店の後にですね、そこにあったチョコザップに行ってきました。ちょっと京都でも店舗入ってみちゃおうかなみたいな感じで行ってきました。で、ここで少しだけ運動してお腹を空かせてお昼に行ってまいりました。こちらは少しだけ歩いて錦市場の方にあるお店屋さんです。市場小路という居酒屋というかおばんざいを提供してくださっているお店でした。メニューとしてはこんな感じで盛りだくさんで、どのメニューにもおばんざいの8種盛りがついているというのが私が行った時のメニューでした。おばんざいというのがこちらの京ばんざいになります。料理を注文してからその料理が来るまでの間、少し読書をしようと思って本を読み始めたんですけど、さすが京都っていうだけありまして、やっぱり観光客がね多いところなので、やっぱりさっさっと提供するというのがもう板についているみたいで、結構読み始めてすぐに注文した料理が届いてしまいまして、あんまり読書はできなかったですね。でも食事のね提供が早いっていうのはすごくありがたいことだなと思いました。はい、頼んだ料理がやってきました。すごくないですか？もうとっても美味しかったです。この味噌がついているのが生麩っていうんですかねの揚げ物みたいな感じで、京拌菜と、この湯豆腐っていうのかな、なんか豆腐があったんですけど、こちらはおかわり自由でした。で、ご飯とお味噌汁もおかわり自由みたいです。もうそこも美味しかったし、この刺身みたいなのがあるんですけど、それは湯葉の刺身ということで、それもとても美味しかったです。すごく良かったので、もし皆さん錦市場に行かれる機会がありましたら、こちらもぜひチェックしてみてください。午後になってランチ後にやってきたのがこちら、慶文社さんになります。こちら結構有名な書店さんみたいなんですけど、私は今回初めて京都旅行で調べて知りました。慶文社さん、なんか3カ所ぐらい入り口がありまして、最初の2つはもう中でつながっている感じだったんですけど、もう1箇所に関しては全くもって別物っていう形で、アートギャラリーみたいな感じでありました。行かれる際は注意をしてみてください。で、こちらでもですね、私はいくつか本を購入させていただきました。またそれは次回ご紹介させていただきます。本当に可愛らしい店内で結構広くて、混んでいました。平日だけどいっぱいやっぱりお客さん来る有名な人気のあるお店なんだなと感じました。また移動しまして、次にやってきたのはこちらの建物、新風館というところです。こちらはですね、すごくおしゃれで、もう中の作りがどうなってるんだこれはっていうぐらいおしゃれでした。で、こちらにやってきた目的はトラベラーズファクトリーの京都店さんにやってくるという目的です。こちらトラベラーズファクトリーというノートが有名な会社さんになるんですけれども、はい、そちらで京都限定のノートとかを私は買って、でスタンプをいっぱい押せるというのが特徴でもあるので、そちらを楽しんでいっぱい押してきました。どんなスタンプを押したかは次回また紹介させていただきますね。はい、この段階でですね、もう4時半ぐらいを過ぎていまして、急いでこちらのお店へやってきました。ここが確か5時半までの営業ということで、もう急いでやってきたんですけど、これどこかわかりますか？食べたことがある方もいらっしゃるかなと思うんですけど、そばぼうろのお店になっています。こちら本店さんみたいで、ここでですね、母は五花印というものを購入していました。なんかね、なんとか印っていうのいっぱいあるんですけど、こういう和菓子にもあるんだっていうことをぜひ今回を機に知っていただけたらなと思います。
そして急いで移動しておやつを食べようということで入ったのがこちら梅園というお店です。みたらし団子が有名なお店みたいで、結構小さめのみたらし団子ということで1人5本もついてきました。で、私はこのみたらし5本と白玉のきな粉っていうのを注文させていただきました。で、ちょっと5本はね、多かったので1本母にあげたんですけど、でも4本と白玉っていうのは、普通に食べれたので、サイズが小さいからっていうのもあると思うんですけど、思ったより食べれるな、ということを私もびっくりした思いです。すべてのメニューに、みたらしが5本ついているわけではなくって、3個と何かっていうセットもありましたし、おぜんざいっていうんですかね、だけっていうメニューもあったりとかするので、安心して訪れてみてください。いよいよこの京都旅もだいぶ終盤に差し掛かってきました。続いてやってきたのはこちらになるんですけど、先ほどの梅園さんの斜め前ぐらいにある建物になるんですが、そちらのロフトの方へやってまいりました。どうしてロフトにやってきたのかとかは、ここで購入したものを紹介するときに一緒にお話しさせていただこうかなと思うんですけど、名古屋のロフトでは扱っていない商品をもう買うためにやってきたっていうのが大きいです。で、それがこちらになるんですけど、ステッチリーフさんという会社の商品を買いたかったっていうので、詳しくはまた次回の動画でお話しさせていただきたいと思います。もうすっかり暗くなりまして、最後に訪れた本屋さんがこちらになります。ホカブックスさんというところです。本当に分かりにくいところにあったので、一瞬本当にやってるのかなとちょっと心配になったんですけど、道にこういう看板が出ていまして、それが出ているからやってるなということで足を踏み入れてみました。ここでも一冊購入させていただいたので、また紹介はさせていただくんですけれども、こちらの店長さんすごく気さくな方で、いろいろお話もさせてくれて、すごく楽しくお買い物することができました。そして旅の最後に訪れたのが京都タワーになります。上の展望台から見る夜景、とっても綺麗でした。今回のずらし旅の中にクーポンが入っていまして、もう無料で見ることができるというものです。こういうね、ずらし旅なくなっちゃうのかなっていうのが本当のことなのかわからないんですけど、もったいないなっていうふうに思います。はい、ちょっとこちらの京都タワーの写真をね撮るのを忘れてしまって、上からの映像だけになってしまうんですけど、こちら行ってまいりました。はい、帰りの新幹線となりました。今回の京都旅いかがだったでしょうか。動画や写真に残せていない本屋さんも1箇所あったんですけれども、そちらで購入したものについてはまた次回の動画でお伝えさせていただきますが、今回は4箇所の本屋さんを巡ることができました。そこのどこでも本だったり何か他のグッズだったりを購入することができたので、とても有意義な本屋巡りの旅ができたかなと思います。今回いろいろ訪れてみて、まだまだ行けていない本屋さんもありますので、また次回京都に行った時には訪れてみたいなと思います。また1年後ぐらいとかに行けたらいいなと思っています。で、動画としては新幹線の中の映像で最後になるんですけど、京都駅の方でお弁当を買いまして、こちらのお弁当を家に帰ってから食べました。もう家に着いたのが9時半過ぎぐらいだったんですけど、そこぐらいから食べたんですけど、これもとっても美味しくって、もうペロッと一つ食べれちゃいました。本当に京都駅の新幹線入り口の前にあるところのお店で買いました。はい、ということで今回の動画ここでおしまいにしたいと思います。最後まで私の拙いナレーションだったとは思うんですけど、お聞きいただきましてありがとうございました。次回の動画では今回の京都旅で購入してきたもろもろ本、文具いろいろありますので、そちらご紹介させていただきます。ぜひそちらも見ていただけたら嬉しいです。今回の動画を見て少しでも良かったなと思ってくださった方は、ぜひチャンネル登録や高評価などよろしくお願いいたします。また月290円で行っているメンバーシップもよろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。きよでした。